っちは喋ってっからね。慣れてない。ここまで行ってんのに、球のしますよね。だって下の方で破裂するかと思ったらさ、あいつ素直だよ。はい、ああいうのは分かりやすい。あいつの素直なタイプだった。おお、連発だ。すごい。おお。あそこから出てくるとは。あれはこれ、不意ですよね。テックの心みたいな。あんなね。もうあれはちっちゃい。目の前ですね。こっち飛んできたら飛んできた。最初に。おお。そういうことか。これか。失敗花火だと思ってた。